サイドストラトジー。この番組は毎月行われるマスターズカップより1試合をピックアップし、その中に隠された戦略を選手とともに紐解いていきます。ご案内は私ハドブルの山部佳純です。よろしくお願いいたします。それでは早速今回のピックアップ、2月28日に行われたマスターズカップシャープ23より準決勝のわちゃわちゃピーポー対ミスタの試合をお届けしたいと思います。というわけで今回のゲストの選手はわちゃわちゃピーポーよりビッグユー選手です。ビッグユー選手よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。さあ、この今回はピックアップでミスタとの試合を見させていただくんですけれども、はいはい、ビッグユー選手は波動を始めてどれぐらいなんですか？はい、僕始めたのは2017年の9月頃なんで、今4年経つぐらいです、ね、わあ、めちゃめちゃ長いですね。割と長い選手になってきたと思ってます。うわあ、すごい。今日は結構深い話も聞けそうですね。はい、よろしくお願い、頼りにしてますよ。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。ビッグユー選手はわちゃわちゃピーポーの中ではどういったポジションを担当されてるんですか？はい、そうですね、チームではサイドでアタッカーとしてシールドの後ろから点数を取るっていうのが役割としてあります。シールドの後ろからっていうところまで決まってるんですね。基本的には、はい、決まってますね。なるほど。わちゃわちゃピーポーさんの基本戦略を一言で言うと、はい、まず先制点を取って逃げ切るところですかね。はあ、またエピソード1とは全く真逆の戦略ですね。じゃあちょっと気になっているので早速ピックアップの動画見てみましょう。というわけで今回はミスタ戦をピックアップさせてもらったんですけど、はいはい、ここもお互いシールドのプレイヤーがいるじゃないですか。はい、予想ってついてました試合前から？そうですね、最近はやっぱ戦略としてタンクをシールドを持っているチームが多いんで予想はしてました。なんか相手によって戦略変えたりはしますか？僕たちのチームはしないですね、基本的には。そうなんですね。はい、アタッカー2人がすごい前に出てますね。はい、そうですね、これはうちのチームの戦略の一つ、アタッカーを生かすっていうところかなと思います。アタッカーを生かす、はい、具体的にはどんな形で？そうですね、シールドの後ろのアタッカーを生かすっていうのもそうですし、うん、シールドがない側の選手のアタッカーを生かすっていう意味の2つの意味があるかなと思います。なんとなくこのシールド裏のアタッカーを生かすっていうのは想像できるじゃないですか。はい、そのシールドの外に出てるアタッカーを生かすっていうのは具体的に？そうですね、僕たちのチームの場合はこのシールドに入ってない D っていう選手がとても避けるのがうまいので、はいはい、まあ、避けて球を集めながらそのシールド側にあまり球がいかないようにしてシールドを長持ちさせるみたいな意味もあります。まあ、避けるのが得意な選手がフィールド広く使えるし、はい、そうですね、はい、実際にもシールドも長持ち？そうですね、長持ちすると思います。いやー、これはなんか真似できない。そうですね、 D だからこそできる戦略かなと思ってます。なるほど。ちょっとこのままじゃあ続きを見ていきましょう。わちゃわちゃピーポーさん、はい、このシールドを張るペースが早いですよね。そうですね、僕たち結構チームとして戦略の一つとして先制点を取るっていうのを結構大事にしてるので、うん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 、そのために序盤にシールドも固め張りして先制点を取ってリードを広げるっていうところまで意識しています。結構今後半取っとくチームも多いじゃないですか。うんうん、はい、それでもとにかく先制点を？そうですね、僕たちはもう温存するっていうのを考えずにもう最初に点を取るためにどんどん使おうみたいな。ああ、なるほど。もうじゃあ大事な戦略の一つなんですね。そうですね、もうわちゃわちゃピーポーといえばみたいな、なってほしいなと。いやでも確かになってますよ、はい、先制点を取るために序盤からシールドを使うと。はい、分かりました。それではじゃあわちゃわちゃピーポーさんのポジションに注目しながら動画見ていきましょう。はい、本当にコートの一番後ろまで下がってますね。そうですね、なるべく相手と距離を取りながら避けるっていう感じですね。うんうんうん、で逆にこのミスターが今度すごい前に出てきてるじゃないですか。はい、これも最初と入れ替わったような形ですよね。そうですね、ミスターとしては多分もう時間もないし点数も負けてるんで、うん、前にプレッシャーをかけて点数を取りに来るしかないのかなと思います。うんうんうん、ただわちゃわちゃピーポーさんが勝つには、はいはい、もうあとは個人が避けるしかない。そうですね、はい、それって結構、リスキーというか不安じゃないですか？まあ、不安ですけど、避ければ勝てるのでもうとにかく避けようみたいな気持ち。なるほど。じゃあそんな結構言ったら博打に近く感じてしまうんですけど私からは、はい、それで試合がどうなったか続きを見ていきましょう。ビッグユー選手残り1枚じゃないですか。はい、この10秒1点差で1枚でも避けますね。そうですね、これよく避けてますね。いやすごい上出来点数も取ってるじゃないですか。はい、うわー、というわけで、10秒前まで1点差だったのを、はい、最終的に3点までリード広げられたっていうのは、はい、
どういったところが理由だと思いますか？そうですね、まあ、ラスト10秒で1点負けていたミスターからすると、うんうん、絶対点を取らなければいけないっていうのがプレッシャーとしてあったんじゃないのかなと思います。でもその隙をついて、はい、こうリードを広げたと。そうですね、はい。もしかしてわちゃわちゃピーポーさんが先行逃げ切りのスタイルを取るのには、はい、こういうところが理由としてあるんですか？そうですね、最初の方でその点数の差があまりついてない状況で前に出ていくっていうのと、最後あの点数で負けているから前に出なければいけない状況で前に出るっていうのだと、やっぱプレッシャーも違いますし、まあ、個人的に感じるそのメンタルの部分も結構違うかなと思っていて、うんうんうん、やっていく中で考えてきた戦略になりますね。なるほど。もう後から前に出るリスクを減らすために。そうですね、はい、結果として先行逃げ切りになったと、うん、いやなんか、まあ、今回もちろん試合の内容をいっぱい解説していただいたじゃないですか、はい、なんかそれだけじゃなくてこう戦略を組み立てていくプロセスとかが、うん、結構この見てる人からしたら理解できて、はい、その自分のチームの戦略を作っていくのに、うん、すごくいい影響を与えるんじゃないかなって私は。あ、本当ですか、はい、それならぜひ使ってもらって。いや、はい、もうありがとうございます。本当に今日は貴重なお話ありがとうございました。ありがとうございました。今回のゲストはわちゃわちゃピーポーよりビッグユー選手でした。ありがとうございます。ありがとうございます。さて次はどんな戦略が出てくるんでしょうか。それではまた次回お会いしましょう。